スピリッツドアラチャンネル。バンテリンドーム名古屋には大観衆が詰めかけています。セリーグ公式戦、中日ドラゴンズ対広島東洋カープの17回戦です。解説は西俊久さん、赤星憲広さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。ここのところチームの調子はあまり良くありませんよね。そうなんですよね、まあ、ちょっとねチームは、ね、沈み加減ですけども、まあ、なんとかこの試合頑張ってほしいですね。はい、期待しましょう。まずはドラゴンズの先発ロドリゲスがバンテリンドーム名古屋のマウンドに上がります。さあカープ打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。赤星さん、バッター目線で相手ピッチャーの立ち上がり、どこに注目されているでしょうか。そうですね、どれくらい投げたいところにコントロールできているかに注目したいですね。あ、なるほど、制球力ということですね。これが1球目、初球はボールになりました。決め決まってストライク。ファウルになります。インサイド落ちました。強い打球。ワンボールツーストライクです。打ちました。福田。アウト、ワンアウトです。バッターは2番に入っている菊池。今シーズンここまでホームランは8本。まずはワンアウトを取っています。最近3連敗とこのところ勝ち星から遠ざかっているドラゴンズですが、負けは込みましたが首位です。これが初球、初球ストライクを取りました。スピードボールを持っています。ボールになります。変化球タイミング合いません。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。ファウルになります。ファウルボールには十分ご注意ください。インサイド落ちました。センターに抜けました。ワンアウトランナー一塁です。さあ一塁に先制のランナーを許しています。バッターボックスには野間、そして塁上には菊池。まあ、ここはランナー走ってくるかもしれませんよ。どう動いてくるでしょうか。さあ初球は何か。初球ストレート見送っています。ボール。まあ向こうは閉鎖。走ってきた。キャッチャー二塁送球する。タッチアウト。盗塁失敗。ここは二塁への進塁を許しません。いや、これは見事な送球でしたね。西さん、これでランナーがいなくなってしまいました。そうですね、盗塁で勝負に行ったということでしょうから、失敗も覚悟の上でしょうね。なるほど、そうですか。ツーボールツーストライクです。アウトコース打ちました。この打球はフライになっています。ロドリゲスが抑えて3アウトチェンジです。この回カープ結局3人で攻撃を終えています。
赤星さん、初回の攻撃、特に大事な点はどのようなところでしょうか。そうですね、1番バッターが出塁できるか、これが僕は一番大事だと思います。はい、両チームの1番バッター注目しましょう。カープ、マウンドに上がるのは先発の野村。さあ、ドラゴンズ打線はどうやって攻略していくんでしょうか。注目の立ち上がりです。初球ボール、改めてお聞きします。バッターボックスの強打、どういうバッターなんでしょうか。いや、しぶといバッターですよ。ボテボテのゴロも足でヒットにしてしまいますからね。なるほど、そうですか。3球目は何で来るか。内へ低めに変化しました。ストライクが入りません。まあ、ここは1球見るでしょうね。なるほど、そうですか。高めのボール打ちました。ここは打ち上げています。ライトが取りました。バッターは2番に入っている石垣。野村、まずは先頭バッターを打ち取っています。マウンド上のピッチャーは野村、そしてキャッチャーは相澤。このバッテリーをドラゴンズ打線がどう攻略していくか。初球空振りです。得意のボールでストライクを取りました。2球目打ちました。ショートうまくさばいて2アウトになりました。バッターボックス大島、2アウトランナーありません。インサイド、打球はライトへ。野間が抑えて3アウトチェンジです。この回ドラゴンズ3人で攻撃を終えています。2回に入ります。カープの攻撃、バッターボックスは4番鈴木。昨日は猛打賞を記録しています。前の試合は調子が良かったですよね。そうですね。さあ、ここも期待がかかります。さて、ドラゴンズの先発はロドリゲス。ここまで6試合に登板して2勝1敗という成績。前回の登板は6回3分の2を投げて勝ち投手になっています。148キロ、これは低いところに持ってきました。インコースボール、5球目は何で来るか。3ボール2ストライク、まあ、フルカウントは案外ボール球も来ますから、しっかり見極めたいですね。インサイド落ちます。センターへ抜ける。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー1塁です。バッターは5番堂林。昨日のゲームでは無安打に終わっています。ヒットでランナーを一塁に置いています。
空振り。この打席ゴロを打たすようなボールには気をつけたいですね。なるほど、そうですか。ここは併殺だけは避けたいですね。2球目打ちました。ここはフライになっています。石垣抑えてワンアウト。さあ一塁には先制のランナー、バッターは大森。もしかするとエンドランを仕掛けてくるかもしれませんね。さあ仕掛けてくるでしょうか。初球ボールです。この球は外れています。ボール先行です。牽制、一塁はセーフ。一塁牽制セーフ。これが3球目。流しました。これはどうか。三遊間抜ける。これで6試合連続安打。ワンアウトランナー二塁一塁。まずはボールから入りました。際どかったですよね。低めを2球続けました。ここは見極めました。内へズバッと投げ込んできました。低めの変化球うまくかわされました。3ボールから粘ってフルカウントです。このピンチ空振り三振に切って取りました。2アウトになっています。ここで先制点を与えるわけにはいきません。三振で2アウトです。さあそして打席には相澤が入っています。さあ2アウトながらまだピンチは脱していません。バッターの相澤、今シーズン得点圏での打率は2割5分3厘となっています。ちょっとね率は物足りないですが、まあ大きいのを狙うバッターですからね。ここも思い切って狙っていってほしいですね。はい、期待しましょう。いいコースでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。インサイド落ちました。これはどうだ。そのまま入って2塁フォースアウト。3アウトチェンジです。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。先制のチャンスがあったカープですが、そのチャンスを生かせませんでした。0対0同点です。2回の裏、さあドラゴンズこの回は4番から始まります。バッターはビシエド。今シーズンここまでホームランは7本。ドラゴンズ0対0で迎える2回の攻撃です。さあ赤星さん、まずは出塁してチャンスを作っていきたいところですよね。そうですね、やはりまずは先制点だと思うので、ここは塁に出たいですよね。そうですね。内へ低めに変化しました。ボール先行です。変化球、これは胸元へ。
2ボール2ストライクと追い込んでいます。これが5球目。インサイド落ちました。切れていきます。ファウル。いい当たり。ライン際フェア、フェアです。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。先制のランナーが出塁していきます。ノーアウトランナー二塁です。さあ、そしてバッターボックスには福留が入ります。さあ、一打先制のチャンス。ここはぜひとも先制して試合を優位に進めたいですよね。なるほど、そうですよね。初球バットが回ります。外へ持っていきましたが入りません。打球は切れてスタンドへ入りそうだ。低め見ました。ボールです。打ちました。この打球はフライになっています。サードが構えます。掘ってワンアウトです。さあ、そして打席には福田が入っています。さあ、アウトカウントが1つ増えましたが、得点圏にランナーは残した状態。まあ、この先制のチャンスをしっかりとものにして攻撃を終えたいですね。なるほど、そうですね。初球空振りです。バッターボックスの福田、今シーズンの得点圏打率は2割4分となっています。まあ、打順の関係もあると思いますが、少し寂しい数字ですよね。まあ、ここは気持ちで負けないように思い切っていってほしいですね。まあ、そうですか。高めのボール、これはファウルになりそうです。これは見送ってボール。このストレートは入りません。フルカウントになります。さあ、6球目は何か。打ちました。いい当たりだ。伸びていく。どうだ。入れば先制。入った。ホームラン。先制のツーランホームランです。ドラゴンズ、今シーズン第10号のツーランホームランになりました。ドラゴンズが先制しました。2対0になりました。見事な一発が飛び出しました。ご覧いただきましょう。先制点は福平の一発から生まれました。いやー、ほんとこれはうまく打ちましたよね。先制点はホームランから生まれました。バッターは7番に入っているマルティネス。今シーズンここまでホームランは4本。ドラゴンズ、ホームランで先制しています。赤星さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。そうですね、しっかりと自分の役割を果たしてくれましたよね。そうですね、この勢いをこのまま続けることができるか。アウトコース見送っています。打ちました。切れていきます。ファウル。打ちました。ファウルゾーン切れそうです。またファウル。ワンボールツーストライクです。高め打ちました。ここもファウルです。ボールになります。
これはバット出ず三振です。ツーアウトになっています。初球は何で来るか。最初は変化球できました。次が2球目、低め見送りました。ストライクです。内へ低めに変化しました。外へのボールは入りません。スリーボールツーストライクです。これもファウル。変化球空振り、スリーアウトチェンジ。しかしこの回ドラゴンズツーランホームランで先手を取りました。2回終わって2対0ドラゴンズ先制です。先発の野村が打席に入ります。ピッチャーが相手でも気を抜かずきっちりアウトを取りたいですね。そうですね。まず何を投げてくるか。初球わずかに外れてボール。2球目は何で来るか。ナイスボール。はい、低めにストレートが決まっています。3球目見送っています。ボール。いいところに決まってますよね。はい、変化球が決まっています。2ストライク2ボールと追い込んでいます。低めの変化球です。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。引っ張った。福田一塁送球アウト。ワンアウト。打順はトップに帰って阿部。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。まずはワンアウトを取っています。打ちました。取った。アウト。2アウト。2番バッター菊池。まあ先ほどのヒットはいい当たりでしたね。今日はバットが振れてると思いますよ。期待しましょう。2アウトランナーありません。これが2球目。低めの変化球は決まりません。変化球タイミング合いません。ワンボールツーストライクです。これが4球目。インドを見送っています。
ライト方向を流しました。一二塁間を破る。これでマルチヒット、ツーアウトランナー一塁。一塁牽制、一塁はセーフ。また牽制、セーフ。一塁牽制、一塁はセーフ。ランナースタート、キャッチャー送球して盗塁成功。ここで盗塁を許してしまいました。まあ走ってくるの分かってたはずなんで、もう少し工夫してもらいたかったですね。これでワンヒットで点が入りますね。やはり足があるっていうのは大きな武器になりますね。そうですね。バッターの野間、今シーズン得点圏での打率は1割1分4厘となっています。クリーンアップを任されるにしては厳しい数字ですね。まあここはね、クリーンアップの意地を見せてくれると思いますよ。ああそうですか。低め打った、サードうまくさばいて一塁アウトで3アウト。先ほどのシーンリプレイでご覧いただいております。ランナー出ましたがカープ得点には至りませんでした。2対0ドラゴンズがリードしています。西さん、先に試合の主導権を握ることができました。この後どんな展開を予想されますか？でも守りに入らないでね、どんどん攻めてほしいなと思いますね。ではそのあたり注目していきましょう。初球ボール、2球目打ちました。ここは打ち上げています。小園が抑えています。ワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター強打、先ほどの打席はライトフライに倒れています。野村、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球空振りです。変化球タイミング合いません。あっという間にツーストライクです。ファウルになります。見送っています。ボール、さあ勝負してくるのか。またファウル。アウトコースのチェンジアップ、際どいですね。よく選びましたよね。アウトロー際どいところ、わずかに外れました。3ボール2ストライク、フルカウントになっています。打ちました。これはどうか、センターに抜ける。これで5試合連続安打。ワンアウトランナー1塁となりました。初球は何から入ってくるか。高めのボール、これはスタンドへ入りそうです。切りました。ファウルボールです。この球は外れています。赤星さん、ここは走ってこないんでしょうか？いや、まだ分かりませんね。配球を読んでるのかもしれませんね。あるいはエンドランのような策があるかもしれませんね。なるほど、そうですか。
インコース打ちました、破りました、センター前、これで3試合連続安打、ワンアウトランナー二塁一塁。ここはゲッツー狙いのボールには気をつけたいですよね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。打ちました阿部、セカンドフォースアウト、一塁転送はアウト、ダブルプレー。ご覧いただきましょう、最後はダブルプレーに終わってしまいました。まあ切り替えていくしかないですよね。ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。3回終わって2対0、ドラゴンズがリードしています。4回の表追いかけるカープの攻撃、バッターボックスは4番鈴木。先ほどのヒットはしっかり捉えた打球でしたよね、ええ、ここは気をつけないとまたやられかねませんからね。そうですね。ドラゴンズリードで迎える4回です。さあ2球目は何か、空振りになります。151キロ、外れてボール、変化球タイミング合いません、2ボール2ストライクです。さあ5球目は何か、低めに外れてボール、フルカウントです。打ちました、ファウルになります。まあフルカウントは案外ボール球も来ますからしっかり見極めたいですね。なるほど、そうですか。インサイド打ち上げました、弾き返した打球はセンターへ、バッターボックスは5番堂林。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。まずはワンアウトを取っています。打ちました、高いバウンド、ショートゴロ、取った、アウト、ここは送球が間に合っています。バッターボックスには6番大森。まあ先ほどのヒットはいい当たりでしたね。はい、今日はタイミングが合ってますよね。そうですね。2アウトランナーありません。ボールになります、ボール先行です。ファウルになります。打ちました、打ち上げた、キャッチャーが構えます、掴んで3アウト。反撃したいカープでしたがここは三者凡退に終わっています。2対0、ドラゴンズがリードしています。ドラゴンズ4回裏の攻撃になります。バッターはビシエド、先ほどの打席でレフトへのツーベースヒットを放っています。ドラゴンズリードで迎える4回の攻撃です。赤星さん、ダメ押し点の欲しいこの場面、まずは出塁したいと思うんですがいかがでしょう。そうですね、まだ安全圏な点差ではありませんからしっかり先頭から出塁していきたいですね。確かにその通りですね。さあ3球目は何か、変化球が低めに外れます。
どうだ、レフト線を深く破るヒットになりました。二塁へ送球、バッターランナーは二塁まで進みました。得点圏にランナーを置いています。さあ、そしてバッターボックスには福留が入ります。さあ、追加点のチャンスです。まあ、この辺りで中押しできるとより戦いやすくなってきますよね。なるほど、そうですよね。ファウルです。抜群のところに決まりました。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあ、どのように料理していくか。外へ持っていきましたが入りません。ファウルボールです。低めのボール打っていった、高く上がった、掴んでワンアウト。ワンアウト、ランナー二塁と変わっています。ここはつなげておきたかったんですけどね、まあ、ランナー残っていますし、なんとか得点につなげていきたいですね。そうですよね。さあ、そしてこのチャンスで打席には6番の福田が入っています。打ち上げた、高い打球になった。ここはフライになっています。セカンドフライ掴んでアウト。ツーアウト、ランナー二塁となりました。さあ、まず1球目、まずは見送ります。ワンボール、次が2球目、このスライダーは外れます。低めの変化球見送りましたがストライクです。インコースの変化球見ています。これで3ボール。セカンド掴んで3アウト、追加点は奪えませんでした。ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。4回終了、2対0ドラゴンズがリードしています。5回の表、7番から始まるカープの攻撃、小園がバッターボックスに入ります。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えておきたいですね。そうですね。ドラゴンズリードで迎える5回です。よく見ましたね。次が3球目、インコース空振り、追い込んでいます。ワンボールツーストライク。変化球で空振りを取ります。ワンアウトです。初球打ち、これはどうか、センターに抜けました。ワンアウト、ランナー一塁です。さあ、一塁にランナーを許しています。そしてバッターはピッチャーの野村。ここはバントの可能性が高いと思いますよね。はい、さあ送ってくるか。バントしました。ピッチャーが取る。一塁送球します。ツーアウトになりました。送ってきました。ツーアウトランナー二塁。さあ、ドラゴンズ得点圏にランナーを背負った場面です。今日のような試合展開ではこういう場面を確実に打ち取っていくことが大事になるでしょうね。そうですよね。さあ、そのマウンド上のロドリゲス、この状況にどう対応してくるか。2球目は何で来るか。いいコースに投げてきました。151キロ。
低めいいところに持ってきましたが外れます。ライトへ、これは上がりすぎたか。この打球はフライになっています。掴んでスリーアウト、反撃は許しませんでした。さあこれが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。ランナー出ましたがカープ得点には至りませんでした。2対0ドラゴンズがリードしています。西さん、この辺りで追加点が欲しいところだと思うんですがいかがでしょう。そうですね、この辺でもう一押し欲しいですよね。いわゆる中押しというところになるんでしょうか。真ん中打ちました。左中間に強い打球、この辺りはどうか。真ん中を破りました。これで6試合連続安打、ノーアウトランナー2塁です。さあバッターボックスには先発のロドリゲスが入ります。ここまでいいピッチングしてるんでベンチとしては引っ張りたいですよね。そうですね。さあ追加点のランナーを置いた場面です。これが2球目。赤星さん、ここは送ってくるんでしょうか。そうですね、バントでしょうね。しかし向こうも警戒してるでしょうからいいバントをしないといけませんよね。ああそうですね。ここもバントの様子も見送っています。ここもバントの構えです。バッター有利の3ボール1ストライクとなります。バントしました。三塁方向、キャッチャーが抑えた。際どいタイミング、一塁アウト、きっちりと送ってきました。ワンアウトランナー三塁です。初球から振ってきましたがうまく変化球でかわしました。バッターボックスの京田、今シーズンの得点圏打率は1割。三塁タッチもセーフ。さあ2球目は何か。打ち上げた、打球は切れてスタンドへ入る。ファウルボール、空振り三振、前にボールを飛ばせません。せめて外野フライを打ちたかったですけどね。ランナーは変わらず三塁です。変化球打った、高いバウンドになった。一塁送球、一塁アウト、これで3アウト。ドラゴンズサードランナー残塁に終わりました。5回終わって2対0ドラゴンズがリードしています。それではここまでのハイライトをご覧いただきましょう。2回の表、得点圏にランナーを置いて最後は空振り三振を奪います。先制のピンチをしのぎます。このピンチの場面、ここはしのぎます。ピンチをしのぎます。裏の攻撃、ワンアウトで二塁にランナーを置いて6番福田、フルカウントからの一発、ドラゴンズ一振りで先制。3回の表、ピンチの場面だったんですがここは内野ゴロに打ち取ります。ここはしのぎます。5回の表、得点圏にランナーを置いて外野フライに打ち取ります。得点を与えません。配球表をご覧いただいています。今日はストレート変化球ともにバランスよく投げています。バンテリンドーム名古屋からお送りしていますゲームは6回の表に入ります。追いかけるカープの攻撃、バッターボックスは2番菊池。
今日はここまでマルチ安打を記録しています。当たってますね。ここも打って猛打賞といきたいですね。すさまじい集中力を見せています。ドラゴンズリードで迎える6回です。2球目打ちました。ビシエドアウト。これはチームの士気を上げてくれるようなプレー。素晴らしいプレーが飛び出しました。西さん、今のプレーご覧になっていかがですか？いや、あれだけの技を見せられたらね、バッターも脱帽ですよ。バッターボックス野間、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。ロドリゲス、まずは先頭バッターを打ち取っています。さて、このところのカープですが、ここまで2連勝。低め見送っています。外れていきます。打ちました。これはどうだ、センターへ抜ける。野間、今日の初ヒットがここで出ました。ワンアウトランナー一塁となりました。ライト方向を流しました。高い打球ライトへ。ここはフライになっています。ライト掴んで2アウト。バッターボックス堂林、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。2アウトになっています。ランナー動きませんね。まあ、肩が強いキャッチャーですから、ここは走りにくいでしょうね。なるほど、そうですね。西さん、ここは盗塁はないと見ていいんでしょうか？そうですね、バッターのために走るなら早めがいいというのはありますけども、ただここはいいバッターなんで、バッティングに期待ということかもしれませんね。なるほど。ファーストランナースタート、セーフ、盗塁成功。この場面で盗塁を決められてしまいました。まあ、走ってくるのは分かってたはずなんで、もう少し工夫してもらいたかったですね。これで1本出ればランナーが帰ってきますね。やはり走力というのは大きな戦力ですね。全くその通りですね。バッターの堂林、今シーズン低め打った、お手元の内野ゴロ、そのまま入って1塁アウト。これで3アウト。さあ、ご覧ください、先ほどのプレーになります。ランナー出ましたが、カープ得点には至りませんでした。2対0、ドラゴンズがリードしています。6回の裏、ドラゴンズ打順よくこの回はクリーンナップから始まります。バッターは大島、先ほどの打席はショートゴロ、併殺打となってしまいました。ドラゴンズリードで迎える6回の攻撃です。さて、バッターの大島、どういったタイプのバッターでしょうか？まあ、長打あり短打あり、走力もありますから、率を残せるタイプのバッターですね。そうですか。ボールになります。さあ、4球目は何か。
いや、ギリギリですよね。よく見ましたね。インローのストレート、いいボールでしたが外れています。高め打ちました。打球は切れてスタンドへ入りそうだ。2ボール2ストライクです。この高めは外れます。3ボール2ストライク。インサイド落ちました。これはどうか、アウト、ワンアウトです。バッターボックスには4番ビシエド。今日はここまでマルチ安打を記録しています。今日は調子が良さそうですよね。さあここも打っていけるか。まずはワンアウトを取っています。チェンジアップは入りません。これはどうだ、三遊間抜ける。これで3打数3安打の猛打賞。ワンアウトランナー1塁です。バッターは5番福留。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ヒットでランナーを1塁に置いています。ここは中途半端なバッティングでゲッツーなんてことにならないようにしたいですよね。なるほど、そうですね。アウトコース打ちました。二塁へ、二塁アウト、一塁転送はアウト、ダブルプレー。ご覧いただきましょう。最後はダブルプレーに終わってしまいました。もうちょっと慎重にいってもらいたいですよね。ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。6回終わって2対0、ドラゴンズがリードしています。7回の表追いかけるカープの攻撃。6番バッター大森、先ほどの打席はファールフライに倒れています。ドラゴンズリードで迎える7回です。いいボールでしたけどね。はい、外の変化球わずかに外れてボール。ボール先行です。真ん中決まった。これはバットが泳ぎます。2ボール2ストライクです。この高めは外れます。3ボール2ストライクです。見逃し三振。まず一つアウトを取りました。打席には7番バッター小園。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミングが合ってなかったですよね。ここはしっかりと修正していきたいですね。そうですね。ロドリゲス、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。ピッチャーちょっとスタミナがどうでしょうか。なくなってきたようです。いや、たまにね、力がなくなってきましたね。はい、さあ甘い球は逃さず打っていきたい。変化球わずかに外れました。次が4球目。
バットに当たりません。三振。打順は8番相澤。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。2アウトランナーありません。ピッチャーちょっと疲れが見えてきたようですが、どうでしょうか。痛烈、切れました。ファウルボール。あー、よく見ましたね。膝元、変化球がわずかに外れています。さあ勝負してくるのか。いや、ストライクと言われてもおかしくないボールですね。はい、変化球わずかに外れてボール。打ちました。取りました。一塁アウトでスリーアウトチェンジです。反撃したいカープでしたが、ここは三者凡退に終わっています。2対0、ドラゴンズがリードしています。さあ、そしてここからはラッキーセブン、ドラゴンズの攻撃に入ります。西さん、ラッキーセブンとはよく言うんですが、この7回は選手の中ではどんな感情が出てくるもんなんですか。まあ、この辺りからね、終盤ですからね、まあ、1点の重みっていうのが出るのはこの回あたりからですよね。なるほどね。引っ張った。サードが前に来る。一塁を送ります。アウト、ワンアウト。打順は7番マルティネス。先ほどの打席はセカンドライナーに倒れています。前の打席アウトにはなりましたけど、当たりは良かったですよね。タイミングは合ってるんで期待できると思いますね。そうですね。野村、まずは先頭バッターを打ち取っています。ピッチャーちょっと疲れが見えます。打ちました。この打球はファウルグラウンドへ。ファウルになります。際どかったですよね。外の変化球わずかに外れました。4球目は何で来るか。インサイド、変化球外れます。外れました。3ボール2ストライクとフルカウントとなりました。変化球空振り、2アウトになりました。バッターボックスは8番岡林。先ほどは見事なツーベースでしたよね。ここも思い切っていってほしいですよね。そうですね。2アウトランナーありません。ピッチャーちょっとどうでしょう、疲れも見え始めたようです。よく見ましたね。はい、ストレートわずかに外れてボール。ボール先行です。切れてますよね。インローへキレのある変化球が決まっています。これが4球目。打ちました、流しました。三遊間抜ける。これでマルチヒット。2アウトランナー1塁。初球ボール。
ボール先行、ランナー動いてくるか。打ちました。切りました、ファールボールです。ランナーを気にせず緩い変化球を続けてきます。低めの変化球です。スリーボールツーストライク、フルカウントになっています。中間へ、最後はライトフライ、掴んで3アウトです。ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。7回終わって2対0、ドラゴンズがリードしています。これから8回、この回ピッチャーからの打順でしたが、ここでカープ代打を送ります。バッターボックスには代打の松山。ドラゴンズリードで迎える8回です。初球空振りです。切れていきます、ファウル。外への変化球は決まりません。打ちました、流しました。この打球は落ちそうだ。ワンバウンドヒットになりました。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。初球は外。この打席ゴロを打たすようなボールには気をつけたいですね。そうですね。さあ何を狙っていくか。ここはゲッツー体制のままですね。バントには備えませんね。そのようです。打ちました、取った。セカンド送球、セカンドフォースアウト、一塁転送アウト、ダブルプレー。バッターボックス菊池、今日は盗塁を一つ成功させています。カープダブルプレーでランナーなくなります。インサイド落ちました、セカンドの右抜ける。これで3安打猛打賞、ツーアウトランナー一塁。一塁牽制セーフ。大きく変化します。得意のボールでストライクを取りました。次が2球目。ここは大きく1球外して様子を見ています。西さん、ここは走ってこないんでしょうか。いや、まだ分かりませんね。まあ、カウントを見て変化球を投げてきそうなタイミングで走ってくることもありますね。なるほど、そうですか。さあ4球目は何か。キャッチャー二塁送球する。ここで盗塁を許してしまいました。まあ走ってくるのは分かってたはずなんで、もう少し工夫してもらいたかったですね。これでワンヒットで点が入りますね。やはり空振り三振。ここは投げ勝ちました。アウト、スリーアウトです。ピンチを切り抜けました。ランナー出ましたがカープ得点には至りませんでした。2対0、ドラゴンズがリードしています。8回の裏、ドラゴンズの攻撃です。そしてカープはピッチャーが変わります。堀江がマウンドに上がります。さあマウンドに上がったのは堀江。
さあ赤星さん、ここでリリーフを送ってきました。そうですね、まあここはじっくり攻めていけばいいと思いますけどね。なるほど、さあここから点差を広げていけるか。変化球ボールになります。切れていきます、ファウル。ボールカウントはワンボールツーストライクです。引っ張った、ファーストが取る、アウト、ワンアウトです。打順は2番石垣、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。ワンアウトランナーなし。初球ボール、チェンジアップ外れました。ボール先行です。改めてお聞きします、この石垣バッターとしてはどういう特徴がありますか。まあ、スラッガータイプのスイングですが、ややパワー不足ですね。ただ長打は十分期待できますよ。ああそうですか。ここも見送ってよく選びました。フォアボールです。ワンアウトからランナー出ます。このランナーを返したい。いやそうですね、これはねチャンスですよ。はいそうですよね。インコース詰まりました。この打球はフライになっています。小園が掴んでツーアウト。4番バッタービシエド、今日はここまで猛打賞を記録しています。まさに固め打ちですよね。凄まじい集中力を見せています。ツーアウトになっています。このカウントは狙い球を絞って打っていく感じでしょうね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。改めてお聞きしますが、バッターボックスのビシエド、どういうバッティングスタイルなのでしょうか。そうですね、まあランナーがいると打ち方が変わる場合もありますけど、基本的にはフルスイングで長打を狙っていくバッターですよね。そうですか。打ちました。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。これで4打席連続のヒット。2アウトランナー。バッターボックスには代打の五ノ上。さあここでもう一つリードを広げておきたいですね。まあそうですね、点差としてはまだ十分とは言えませんから、ここで得点しておきたいですよね。そうですよね、ここはぜひ決めておきたい。最初は変化球できました。ボール、二塁牽制、二塁タッチもセーフ。3球目は何で来るか。打ち上げた、このフライは切れず左に切れます。2ボール1ストライクです。角度がありますよね、クロスファイアですよね。インローのストレート、力のあるボールです。追い込みました。インサイド打った、セカンド抜けた、セカンドランナー帰れば追加点。ライト前ヒット、これがチーム10本目のヒット。さあそして打席には福田が入っています。さあチャンスが続き満塁の場面。まあ繋いでいますから、ここでしっかり差を広げておきたいですね。なるほど、そうですね。2球目は何で来るか。2
見送ってボール。これが3球目。変化球を狙ってたんでしょうかね。右中間へ。さあいいところに飛んでいる。掴んで3アウト。追加点は奪えませんでした。ランナー出ましたがドラゴンズ得点には至りませんでした。8回終わって2対0、ドラゴンズがリードしています。9回バンテリンドーム名古屋が歓声に包まれました。最後を締めるのはもちろんこの人です。ドラゴンズの守護神マルティネス、声援を背負っての登板となります。初球空振りです。156キロがいきなり出ました。ボールになります。さあ3球目は何か。いいボールでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。打ちました。高いバウンド、ショート前に来る。アウト、ワンアウト。打席には5番バッター堂林。今日はまだ当たりがありません。ワンアウトランナーありません。さあ守護神マルティネスがカープ打線の前に立ちはだかります。まあピッチャーがいいですからね、どう攻略するかですよね。そうですね、簡単には打たせてくれない相手なんですが、なんとか意地を見せたい。2球目打ちました。高く上がった。これはどうか。打ったバッターは1塁蹴って2塁に向かう。バッターランナーは2塁到達。堂林、これが今日の初ヒット。ワンアウトランナー2塁となりました。さあそしてバッターボックスには大森が入ります。さあランナーを得点圏に背負っています。初球ボール、これが2球目。それほど厳しくないコースのストレート、あっさり見送りました。一塁アウト、ランナー二塁は変わりません。こういった形で攻撃の流れを切っていきたいですよね。これが1球目。まずは変化球でカウントを稼ぎます。左に切れてファウル、ツーストライクです。このピンチ空振り三振に切って取りました。試合終了、ドラゴンズが僅差で勝利を収めました。連敗を3で止めています。なんとか連敗から抜け出すことができました。選手たちもホッとはしているでしょうけれども、明日以降のゲームが大事になるのではないでしょうか。勝ったドラゴンズ、接戦をものにしました。一方のカープですが痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはドラゴンズが見事勝利を収めています。今日の解説は西俊久さん、赤星憲広さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りでバンテリンドーム名古屋から失礼します。